はい、皆さんこんにちは、今日は関西から関東への戻りです。あ、ACC が引き継ぎ戻ります。ですね、かなり名神が混んでいたので163号線で、東名阪を目指して帰ろうと思います。現在三重県の伊賀市にちょうど入ったところです。ずっと木津川沿いに走ってて、見晴らしのいいところを走ってたんですけど、東に入ってから残念ながら川をこの先横断する形でクロスするような形で木津川を迎えるのかなと思います。右車線で自己所有中、ちょうど車線が減少した後に、車、これは覆面のパトカーです。周りさん事故車は青色のあれはなんだ、トヨタ、うわ、3台ぐらいが巻き込まれるって、4台かな、4台です。